里崎チャンネル。こんにちは。こんにちは。こんにちは。豪華メンバーですね今日。ちょっと始めました。紹介する森藤。はじめまして森藤です。藤森じゃない。森藤です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。六本木から来られたんじゃないですよね。そうそう六本木で、ね。五反田。あ五反田。そうそうそう。ちょっと田舎の。田舎って言わない。塾長系のあれだから。そう五反田もね需要多いんだから。違う違う人多いですからね。でもあれでしょ元アナウンサーなんですよね。今もですよ。やだ。今もそうです。もともと曲アナをしていて今事務所に所属して。曲アナしてたの。そうですよ。TBS 系列です。同じ TBS 系列で東北東北だから一緒なんですよ。うん。しぶといな。結構。まあ東京に戻ってやってるぐらいですからね。まあ、ね。そうですよ。今日何持ってんですか。いやこれさ食パン。はい。これをちょっと試してもらいたい。何試すんですか。いやこれ飲み屋で結構やる時あるんだけど。このパンを、はい、この一切れを1分で食べる。1分だからこれをね、はい、これを6枚切りですね、うん、の1枚を1分で食べる、うん、結構いけそうですよね1分でしょその代わりちぎっても何にしても構わない、うん、何してもいいですか何してもいい丸めてもギューって潰してもいいですかいい、うん、えただし飲み物はないよ、うんうん、ないよ、うん、いい、うんやる？え、待って待って、これなんでやるんですか？いや、だからその飲み野球チャレンジ対決？野球選手が結構飲み屋でそういうこう遊びをやるわけ。したことないです。結構きついと思うけど。ちょっと見せます。え、これどんなことしてもいいんですか？こうやってギューって。いやいいよいいよ。これ佐藤さんじゃないんですか？私も？当たり前だろお前。お前は絶対やるだろやりますよ言われなくてもとろけますから飲み屋やったことないだろないですよそ、まあ、大体飲み屋ので働いたこともないから、うん、え最初なんか準備していいんですかあ全然いいよ1分ですよね、はい、いや1分で食べきったら、うん、そうだなまあ焼肉でもご馳走するこれ1人でも食べきればいいですか1人でも食べきったらご馳走する佐藤さん頑張ってくださいよちょっとギューってやってもいいですか全然いいえじゃあ私もちょっと潰してでも1分だって全然口の中に ない状態だよ、うんうん、あ行くぞ、うん、いいか、はい、よーいスタートあらなんか止まない食べない食べないダサいこれ全然止まない、うん、お前リスじゃねえんだリスじゃねえっつんだかわいい食べ方するかわいい食べ方するよねでも間に合いますでちゃくちゃでちゃくちゃいいな唾液を出しながらねなかなかうまい考えだよあもう30秒経ったからねでも全然食べない飲み込んでるか最初の、うん、お前なんかいきそうだな40秒経過お前半分以上残ってるからね手に持ってんの入れたらはい50秒、うん、はい終了残ってんじゃん手隠すなよはいどれだけ残したか見て全然飲み込めないんだいやこれね耳がきついねいや耳がきついっていうように、うん、唾液が吸い取られるんだよ、うん、だから全然飲めないんだよでもこれ1分で食えないと思わないでしょ普通、うん、これがね絶対できないんだよ俺あの食べたやつ見たことないもんこれちょっときつかったっすそうでしょ、はい、ぜひやってもらってこれできたらできるかねこ何気に難しいですねいやこれできた人がいたら、ちょっとあのコメント欄に書いてほしいわ、うん、ねえまだあります飲み物流したいですね、はい、これで、うん、だから飲み物あったら楽勝なんで、うんうん、僕でも日本人じゃないですか、うん、やっぱお米がだと思うんですよなんだよそれパンがねパンも美味しかったんですけどちょっと拒否するちょっと、ね、飲み込むスピードがね慣れてないんでやっぱお米はいけると思うんですよ、うん、おにぎり30秒で食べれるかどうか30秒はい30秒おかか嫌だなはい好きなのですこれ剥いていいんだな剥いていいです
あのパンはね、後でちゃんと食べるんで、はい、はい、おいしい、パン食べた食べた、うん、食べました。これなんで30秒の理由は、なんかスタンダードらしいですよ、30秒へえ、はい、これもどちらの夜の遊びですか。いや、わかんないですけど、なんか流行りらしいですよ今。はい、煮込んでんのかな、じゃあ、うん、いいか、準備ここから、はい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 、よーい、ドン、うん、何が残ってるの、はい、この炭酸、こうコーラをですね一気飲みしてゲップをしないで12球団のチームを正確に全部言うっていう。飲み終わった後、終わった後に、うん、だから正確に言う、だから読売巨人軍とかで、どっからゲップしちゃいけないんですよね、うん、だから埼玉西武ライオンズとか、はい、東北楽天ゴールデンイーグルスと、広島東洋カープ、ヤクルトスワ、東京ヤクルトスワローズとかっていうのを12球団ゲップしないで言えるかっていう。これ早く飲まなきゃいけない。早く飲まなくてもいいです、一気飲みで。でもその代わりに飲んでる途中でゲップした方がいいですよ。あ、そうなの、はい、そりゃそうで、そりゃそうでしょ。飲んでるゲップ打ちで、ちょっと整えてください、ね、じゃあ行くよ、はい、レディーゴー。昔コント赤信号の渡辺さんがやってましたよね、コーラの一気飲み。そうそう、名人。あとハイキングウォーキングさんもよくやってましたね。あ、すごい、結構勢いよく、コーラの CM 来るんじゃない。ダメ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 、我慢して、ダメダメダメ。そりゃするやろ。これあかんの、お前。だってゲップしないと入らないんだもん。だ、飲み切れてないっすもん。いや、切れてないけど。こっから行きましょう、こっから行きましょうね。こっから、もう一回、こっから行きましょう。汗かいた。リベンジ、リベンジ。大丈夫ですか？それ、さすがにそれはいけるでしょ。そうそうそう、こっから行きましょう。ゲップなしですよ。いいですよ。一気飲みで。はい、はい、ゴー。落ち着いて、落ち着いて。早く飲まなくても大丈夫。12球団も いけなかったです。そんなきついんですか。きつい、飲むだけできついよ、お前。そしたら正式名称なくても楽天セーブとかでももういいんじゃないですか。いや、その方がいいよ、うん、短縮じゃ大きいにしましょうよ。、はい、まず一気が関門ですから。ゆとりさんの掛け声をお願いします。はい、レディーゴー。ちょっとゆっくりめで、ね、いきますね。やっぱ勢いがない。鼻ピクピクしてるけど。ゆうたくさんのあれすごかったですよ。飲み方が。飲み方が早かった。いや、だってそうやって飲まなきゃいけないもんかなと思ったんだよ。順調に、ゆっくりゆっくり。ゆっくりいってますね。あ、でも徐々にやってますね。でも息も吸い、いや、息も吸い込んでるでしょ。鼻からピクピクね。これはね、ゲップ出る。なんか進んでないんですよ、この辺から。そうなんですよね。もうおかしくない。泡だけがね、もう我慢しちゃうが、ここら辺。いや、ここら辺しちゃう。あ、ここきつい。これきつい。これきつい。あ、ここきつい。これ飲み干す、ゲップしないで飲み干すだけでも大したもんだよ。吹き出すなよ、吹き出すなよ、お前。もうちょっと、もうちょっと。おぉ、あ、まだちょっと。我慢して、我慢して、我慢して。これやばいっす。やばいよな。腹が破裂するかと思っちゃう。そんなきついんだ。そんなひどいんですね。できないもんかな、これ。なんかね、なんか気がそうな気がしますよね。徐々に飲んだら。そうそうそう。いや、今用意してるから。やるんですか。やるよ、もう。待って待って、アナウンサーってゲップ披露していいんですかね、ここで。
まあ、大丈夫大丈夫でもゲップしなきゃいい。そうですよね。そうそう、ゲップしなきゃいいんですよ。あのない、アナウンサーもおならとかしたことないですから、ね、ゲップなんて人生一回もしたことないですよ。ね、何言ってるの、そうですよ。ファンタジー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 、そういうのないんで本当に。じゃあ、どっちどうしますか。あ、じゃあ一緒にやっちゃいます。うん、一緒にやっていいよ。あ、じゃあ一緒にやってください。行きますか。先に飲んだ方が勝ちと。ああ、で、12球団ね。あ、それじゃあ先に飲んで、じゃあパ・リーグ、セ・リーグ言えばいいじゃないですか。そう、6球団ずつね。はい、これ待ってる方がいいな。いや、違う、一球団ずつ言う。ああ、そうか。今年の優勝チームからね。はい、はい、とりあえず飲み切ればいいですね。そうですね、はい、一気ですからね。はい、あの口は離しちゃダメ。離しちゃダメです。細くね、はい、細く、はい、じゃあ、はいはい、いただきます、はい、美味しくいただきます。いただきます。ゴー。もう休むなよ。口離したらダメだよ。いい音してんな、ゴゴゴゴ。遅くない森尾さん。なんかキャバクラの罰ゲームみたいな。苦しんでる顔がたまらないんだろうね、また。うるさい。お前、吐くなよ、お前。ごめんなさい。埼玉、西武ライオン。もういいわ。いや、ちょっともうちょい行かせてください。せめて最後まで行かせてください。ちょっとティッシュ置いとくから。ペーパーだけどね。あー、もう無理。我慢するよ、飲み込むよ。もう言っていいですか。ダメだよ、ダメだ。半分も飲んでないじゃん。埼玉セブライオンズ。もう苦しくてソフトバンク。まだやってんの。あ、福岡。もうもらってる。セバリオフ頑張ってもらいたいです。